皆さんこんばんは、今日も甲子園球場で行われました阪神タイガース対中日ドラゴンズの一戦をお伝えします。このカードはですね、今日が3戦目ということになるんですが、初戦倉敷で1対0で、ドラゴンズが勝ち、そして昨日甲子園でですね、今度は延長12回1対1の引き分け、まあタイガースもドラゴンズもなかなか点を取らないというね、そういうゲームが2試合続いております。タイガースは2試合で1点だけ、ドラゴンズも1点1点と取っただけということでですね、さあ今日のゲームも前半はまた投手戦っていう感じがしましたけれども、後半に大きく点が入りました。そのゲーム振り返っていきましょう。はい、今日の先発ピッチャーはタイガースは村上頌樹、そして、ドラゴンズの方は梅津ということだったんですが、立ち上がり両チームともにチャンスを作ったんですけれども点にならない。初回、カリステがまずヒットですね。そして、2番田中も強行、これがまたライト前のヒット、昨日と一緒のような感じ。昨日はですね、3番板山で送って、勝負行ったんですが点にならなかったということもあったんでしょうね。今日は板山強行策ということで行ったんですけれども、レフトフライ、ランナー動けずということになりましたね。ワンアウト。そして、4番細川はこの村上にはちょっとタイミング外されましたね。最後フォークボール、低めのボール球、これを振って空振りの三振。そして石川はサードゴロということで、初回0点ということになりましたね。タイガースはもっと大きなチャンスが来ました。今日は1番にですね、近本を外して島田を入れました。まあ、昨日近本が6打数ノーヒット、内容もですねあんまり良くなかった、まあ、疲れがあるのかな、そういうものも感じてですね、今日はセンターに島田を持っていったんですが、今日は島田機能しましたね。4打席立って3打数2安打1フォアボールということなんですが、前よりも体重移動するようになったな。あれだったら去年のような、もうちょっとこれじゃきついぞっていうようなスイングではなくて、ちょっと期待を持たせてくれる、そういうバッティングになったなという気がしますね。この形が続いていけば島田選手打力の方もですね面白いぞ、そういうものを感じさせる内容でしたね。この1打席目はフォアボールだったんですが、2番の中野初球でした。これはですね、ヒットエンドランをかけたんですね。まあ、ショートのカリステ、二塁ベースへ入ろうとして逆突かれて、結局それがヒットになった。ノーアウト一三塁。まあ、岡田監督はですね、中野、まあ、初球を大体見逃す、そういう選手なのでストライクを取ってくるだろうっていうね、そういうことも計算に入れて、初球のヒットエンドランをかけたと思うんですね。これがきっちりはまりましたね。ノーアウト一三塁。1点は入るだろうというところで3番の森下、初球低めのボールゾーンかな、これ空振り、そして2球目もボールでしたね、低め、空振り、そして3球目は今度コースも外れ、高さも低いというのをまた振って3球三振。この場面はですね、悪くても外野フライ、特にもう今タイガースはなかなか点が取れないということですから、ここはですね外野フライを狙いに行く場面ではなかったかなと思うんですね。そうやって考えますと、初球から低めを振りに行ってるっていうところに、ちょっと森下どういう考えで打席に立ってたのかなっていうのを感じてしまったんですよね。あそこはやっぱりちょっと浮いてくる球を待つ、そういうゆとりが欲しかったんですよね。何でも振りに行くんではなくて、やはり、狙い球をもう少し絞る。この場面ではですね、やっぱりフライが打てる球、やや高めに照準を合わせて振りに行くっていう気持ちが欲しかったですね。まあ3球三振でワンアウト。そして大山、ワンボールツーストライクからの4球目、これを振りに行ってですね、6-4-3のダブルプレー、点にならなかったのかこれでもっていう感じの初回でしたね。はい、その後は両チームともに大きなチャンスがなく、この辺りはもうずっとあんまりチャンスらしいチャンスがなかったんですよね。村上の方は初回ちょっと不安でしたけれども、どんどん良くなっていきましたね。去年のいい時の村上になってきたのかな、コントロールがですね本当に良くなってきましたね。今日も結局8回3分の1、まあ言ってみれば完封狙いの9回も行ったんですけれども、ここで1点は取られたんで変わりますけれども、それまで四死球ゼロでいってる、この辺がやっぱ村上らしさが出てきたかなっていうのを感じさせる投球でしたね。
そして、打つ方もですね、6回まではまた同じような流れだなと思って見てたんですが、7回裏ここで一気に4点入りましたね。ここはまず先頭打者中野、中野がですね左中間に2塁打を打ちましたね。そして、3番の森下ワンボールからややインサイド寄りのまっすぐ系、これを振りに行くんですけれども、気持ちは右方向に打とうというような気持ちがあったと思いますね。だけどセカンド方面に飛ばずにピッチャーの正面に行ってしまった。一瞬梅津がボールを見失って慌てて取って三塁送球したんですが、これがフィルダースチョイスということになってノーアウト1・3塁という形になりました。そして4番の大山というところだったんですね。初回にここでチャンスでダブルプレー食らっている大山、ここはなんとかしてほしいという気持ちでタイガースファン見てたところだったんですが、ワンボールから打ちましたね、スライダー、これをレフトへタイムリーヒット、先制点タイガースに入りました。この1点からですね、流れがぐっと阪神に来ましたね。まあ、この大山にヒットを打たれたところで、ピッチャー変わります。2番手斉藤ですね、29ゲーム投げて防御率 0.39 というね、素晴らしいピッチングを続けている斉藤投手だったんですが、5番の前川、ワンワンからの3球目、高めのまっすぐ、これをですね、本人も引っ張る気でいたということだったんですが、その思い通りにライト線に2塁打、2点目が入る。まだノーアウト2、3塁。そして佐藤輝明、ワンボールから外のスライダー、スライダー、空振り、空振りとしたところはですね、もう、今日ここもまた空振りで終わっちゃうのかなというふうに見ておりましたけれども、1球ボールを挟んでまっすぐが来ましたね。これを本人やっぱり狙い通りにレフト方向に打ちましたということですよね。軽打、そんなに大きいのを狙うんではなくて、やっぱりなんとかヒットを打つぞ、そういう気持ちでレフト方向に打った。これが2点タイムリーとなって、この回一挙に4点を取ったと。これで大体ゲームはもう決まってしまったかなという4点だったんですが、8回にダメ押しがまだ来ましたね。先頭ここは島田でしたね。島田 2-2 からセンター前のヒット、今日2本目のヒットです。いい感じで活躍しております。そして中野 2-2 からインローの球でしたけれども、これをライト前に今日3本目のヒット、中野も当たってきましたね。 1・2塁。そして森下、あわやホームランかっていうね、レフトフェンス直撃の2塁打で、まず1点ですね。で4番大山のフォアボールを挟んで5番の前川、低めのボールちょんと当てたような感じだったんですが、これがセンターオーバーの2塁打ですね。これで2点追加、この回3点入りましたね。そして、佐藤輝明がワンワンからレフトへ犠牲フライを打って8回も4点入った。7回8回で一挙に8点取ったというね、まあ、これまでのあの頻打が、嘘のような7回8回の攻撃でしたね。すごい勢いのある攻撃をしたと思います。終わってみたら8対1、まあ、タイガースが大差をつけて勝ったっていうゲームになりましたけれども、これ6回まではですね、どっちに転ぶか本当にわからないゲーム。その大山の先制タイムリー、ここから流れが一気にタイガースに来たというね、本当に先制点を取ったチームの勝つ確率が、まあ今日アナウンサーの方言われておりましたけれども、両チームともに7割以上あるということなので、やはり、このロースコアゲームが多い、最近のゲームの中で先制点を取るか取らないか、これが非常に大きいんだなという気がしましたね。そうやって考えたら、こういうも初回チャンスで、まあでもね、あのクリーンアップにあの場面でスクイズはないと思いますので、なんとかまあ打ってほしいというだけなんでしょうけれども、場面によってはもうスクイズ、セーフティースクイズ、そういうものを使ってやっぱり1点をもぎ取る、そういう野球も必要かなというふうに思いましたね。まあ、今日はやっぱり大山選手のまず先制タイムリー、これが一つ大きかったんですが、その後の前側のあのライトへ引っ張った二塁打、斉藤光輝から打った二塁打、これがですね大きかったなという気がしますね。本当に前川今日は4打数2安打、その前の2本もですねセンターライトにですね、いい当たりの打球を飛ばしてました。
徐々にですね、この長打も出るスイングになってきたなという気がしますね。この辺は本当に楽しみな選手だなという気がします。今日タイガースが勝ってですね、岡田監督700勝目になったそうですね。岡田監督おめでとうございます。まあ、今シーズンはですね、かなり、うまくいかないことが多くて、気苦労も大変だろうなと思いますけれども、よくしのいでるな。このように点を取ってくれればですね、去年のようなあのゆとりの野球ができるんですけれども、あまりにも点を取れないんで、やっぱ思い通りの野球ができないっていうね、そういうゲームが続いております。今日のこの7回8回の攻撃を見たら、これからもしかしたらやってくれるのかな、そういうものを感じさせるゲームでした。勝ちが村上につきましたね。久しぶりですね、2ヶ月ぶりぐらいですかね、3勝目。そして負けが梅津、よく踏ん張ったと思います。今日6回3分の0投げて89球、5安打7奪三振1四球、まあ3失点ということになりましたけれども、梅津よく踏ん張ったなと思いますね。あの7回、大山に先制点を取られるまでの内容はですね、本当に梅津の良さっていうのが、いろんなところで見られましたね。はい、これからの活躍を楽しみにしたいなと思います。MVP は今日はやはり村上頌樹投手ですね。8回3分の1 1失点ということでね、味方打線が点取るまでやらないぞっていうような感じのピッチングで、村上の良さっていうものがですね、随所に現れた今日はピッチングを見せてくれました。これから村上がまた中心になって投げてくれるのかな、そういうものを感じさせるピッチング内容でしたね。はい、タイガースとドラゴンズ1勝1敗1引き分け、両方のユニフォーム着て両方のチームにお世話になった僕にとってはですね、この1勝1敗1引き分け、ちょうどいいかな、そういうような気持ちにさせてくれる勝敗でしたね。さあ、明日はですね、神宮球場行きますね。ヤクルト阪神ということになるんですが、ヤクルト吉村、そしてタイガースは西勇輝もですね、非常にいい内容のピッチングを続けてますのでね、この辺も楽しみだと思います。天気がどうか、それだけはちょっと心配ですけれども、今日の7回8回のこの8得点、これがこれから先どういうふうに次のゲームに反映されていくのかっていうのが楽しみですね。2イニングで9安打しましたからね。特に斉藤っていうね、もう本当に今年ずっといいピッチングを続けているピッチャーからやはり点を取ったっていうのはね、非常に大きかったなという気がしますね。はい、ということで、今日のゲームは阪神タイガースが中日ドラゴンズに8対1、村上頌樹のナイスピッチングと打線が久しぶりに爆発したゲームということになりました。以上です。